では、前奏からいきます。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。Thank you.
ってない。推しは？多分ね。次の曲がクリスマス前にやってきちゃった。写真この前。早めにやってきちゃったサンタさんのお歌です。あ、本当だ。いい？はい。これそれ引きつけたら三角の方が荷物持ってけへんのですよ。慌てん坊のサンタクロースの歌です。クリスマスの前にやってきてしまいました。慌てん坊のサンタクロースという歌です。よく行きましたね。よく行ったね。カラジャーでいけるのはい、少しが慣れるで歌いますよ。慌てん坊のサンタクロース、クリスマスの日やってきた、急いで
ですよ。誰にも Thank you.
ご一緒に歌われたい曲など忘れなぐさをあなたに、はい、何ページでございましたでしょうか。開きました。浮世から2番目、はい、開きも浮世だ。108ページですね、はい、ありがとうございます。皆様108ページをお開けください。粋な曲ですね。別れても別れても心の奥にね、いつまでもいつまでも覚えておいてほしいからという曲ですね。ではしっとりと忘れな草を、
世界の曲を何かございますでしょうか。すいません、はい、あの琵琶湖修復の、はい、何ページでございましょう。88、はい、皆様88ページをお分けくださいませ。88、はい、これには何か思い出がありますか。いや京都出身なのね。あ、そうなんですね。そうですか。はい、いいところね。あるんですよ。これはなんか寮歌だとお聞きしました。いやこれはね、はい、遭難したら歌っちゃうかな。そうなんですね。あ、じゃあシャレじゃないです、そうなんですねとか言っちゃったんですけど、あの、そう悲しい曲なの、ね、そうそうそう、そうそう、悲しい曲ちゃうかな。はい、何が重要だね、何が重要だ。はい、4番までございますので、では、琵琶湖修好の歌です。ボートの練習やってるね。Thank you.
悲しい曲ですけど、いい曲ですね。いい曲ですね。いい曲ですね。昔の、私ら二十歳代の頃にね、はい、いわゆる歌声喫茶、はいはい、みんなが言う楽しみっていう、はい、あの京都には炎というのがありましたね。ありました、はい、行ったことあります、はい、昔市場川流しのところに、はい、ありましてね、はい、またカラオケ飲んでる前ですよ。そうでした、カラオケなんかなかったですからね、昔ね。ああいうところで生のね演奏でね、歌ったんですよ、ね、みんなで歌ってね。そうです、もう最愛の彼女と一緒に、はい、じゃあいい思い出がたくさんおありなんじゃないですか。なんか聞かされちゃいますね。ねえ、皆さんそうだそうです。楽しかったですよ。いいですね。やっぱり歌って本当に先ほども申し上げましたけど、その時の自分に戻れちゃったりするので。そうですね。ね、これ言ったけど、トロイカ、トロイカ、はい、あ、それこそ歌声喫茶の、ね、定番です。そうです。何ページでございましょう、お客様。これが76、はい、76ページをお開けくださいませ。76ページ、はい、これすごいね。ロシア民謡のトロイカですね。はい、大丈夫ですか？76ページ、ご覧になりましたか？前奏の後、ずっと続き3番目でございますので、はい、やりましょう。そうです、藤山一郎さんが歌われました。藤山一郎作詞、はい、うん、藤山一郎、素晴らしかったですね、藤山一郎さんね、素晴らしい声の方でしたね。では長崎の鐘行ってみましょう。
89ページ。これちょっと早いですね。テンポで。ゆっくり歌で。ある歌で。ね、そんな早くなくゆっくり歌いましょうね。はい。繰り返しの。ちょっと前奏はは。
でどうしよう、この後どうしましょう、はい、これやらないでいいかな、すぐ行きましょうね、はい、じゃあ2番にすぐ行くようにします、はい、分かりました。じゃあ前奏とちょっとだけ前奏しますかね、はい、タタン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 を前奏にしましょうね。誰も乗るから、これ前奏にしちゃいましょう、ね、これ前奏にしちゃいましょう、はい、はい、メロディーすごい長いのね、首知ってんの、知ってんの、涙がどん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 出てきてしまうという曲ですね。あのお兄様を亡くされた森山良子さんが作詞された曲です。泣かないでいいし泣かないで
ますよ。81ページ。はい、皆様81ページ。沖縄の場所部ですね。ね、沖縄は行かれたことございますか？何回も行きました。そうですね。では景色を思い出しながら。あそこはね、飛行機がすごいですよね。そうですね。ね、もうね、でもね、そうそう。本当に気持ちわかりますよね、住んでらっしゃる、ね、宮古島も行きましたし ね、 いいですね、うん、でもあそこは成績地ですからね。あ、そうですか、うん、あ、行ったことないんですよ、まだ沖縄の本島まで。沖縄4回ぐらい、うん、あ、そうなんですね、いいところですね、うん、今ね、水族館とかできてます。そうですね、パスポート、はい、そうなんですよ、そう、ね、そうです、外国だったんですよ。サトウキビはね、持って帰れないんです、食べ物が。そうなんですよ、今から50何年前かな、ね、返還されてからね。返還されたからね、まあ、だけど、もうしばらくね、やっぱり日本と違うからね。そうでしたね、時間が大変ですよね。そんな時代がありましたね、あっという間ですね。あっという間に、ね、観光地になってね、牧場に。そうなんでは、ちょっと沖縄の海を思い出されながら歌ってみてください。Oh,
素敵です。ありがとうございます。何かパニリクエストございますでしょうか。今のラーメンよね。ラストソングですよ皆さん。あ、最後、はい、今日のラストソングです。最後なんか一緒に歌いますね。はい、上を向いて歩こうで見えます。あ、上を向いてキューちゃんのご存知ですか。はい、じゃあそれでいきましょうか。じゃあそれでよろしくください。はい、皆様17ページですよ。開けてください。大学よくこれ歌ってくれますね。そうですね、ソングでね。そうですね、アメリカでも大ヒットでしたね。そう、はい、A6 助中村八大ね、このコンパクトじゃん ね、いい曲たくさん3人でねで歌われましたね。この口笛というところ途中にあるんですけども、吹ける方はどうぞ吹いてくださいね。歌ってください。では、はい、いきますよ、はい、お願いします。Yeah.
しばらくぶりで、そうだった。よかったです。